クモが机の上に乗ってきました。さらに今は発情期の時期です。触ってないのに腰上げてる。どうしたみーちゃん。さあおいでおいで。どこも今日はドコモの番です。汎用が上手、汎用が上手、汎用が上手なドコモちゃん。ドコモちゃんは汎用が上手、汎用が上手、汎用が上手、汎用が上手なドコモちゃん。よいしょよいしょ。はい出ました。けど短めだったですね。もう一度入れてみましょう。よいしょ。みーちゃんみたいにうまくいかない。ドコモが逃げていく。前の方にどんどん移動していっちゃうので抜けちゃいますね。みーちゃんとは真逆な行動をします。よいしょ。お、うまくいった。うまくいきましたよ。ドコモもまさか中に入るとは。
うまくいったようで何よりです。じゃあ以上です。お疲れ様でした。